キチャンネル。ちょっ。さあ月曜日です。プロ野球総チェック。はい。のお時間でございます。もうね、プロ野球、全カードね、まあ一周しまして、まあいろんなところのね、いいところ悪いところ出たと思いますけども、まあね、今週から2週目っていうところでね、まあここからまたね、いろんなことが起こるでしょう。というところでね、まあ、1時間もね、喋っちゃうんで、コンパクトにするためにね、今回も早めに行きましょう。まずはパリーグから、ロッテ対オリックス、14日2対0でロッテ、15日雨天中止、16日1対2でオリックス、1勝1敗で5分です。ね、14日、ね、ロッテ対オリックス、佐々木朗希対山本の投げ合いというところで、まあ、佐々木朗希はね、7回105球、1安打11三振、2四球無失点。山本は6回101球、5安打9三振、1四球、1失点と。まあ、もう、攻められないね。どちらも。でも、佐々木朗希もね、5回までだったかな、完全試合でね。ひょっとしたら、っていうか今年もう全球団、ノーヒットノーランあるんちゃうかっていう試合がやたら多い。ね。まあ、その中で、しっかりね、佐々木朗希投げ切ったっていうところと、まあ、山本もね、こう攻められないけどね、まあ、4回裏。ワンアウトからね、山本ライト前、で安田のライト前ヒット、でポランコショートフライになるけども、茶谷のね、レフト前タイムリーヒットで、まあ、1点先制っていうところではあるけども、まあ、ここね、まあ、気になるところは、まあ、ヒット中、5本中のね、山本ヒット打たれる中で、3本カーブっていうね、だからまあ、ストレートとかカットとかフォークとか、いい感じでスピードも効いて落ちてた中で、まあ、カーブもね、結構多投しながら有効に使えたんだけども、それがね、高めに入ったところを、まあ、合わされたっていうね、形で、まあ、4回もね、このね、安田のライト前ヒット、このゴロでね、バウンドでね、ファーストの頭の上を越えるってアンラッキーだったし、茶谷のね、レフト前もこれね、サードゴロをね、グラブかすめるっていうところで、ちょっと山本にとっては不運だったかなと。で、オリックスのね、6回表、唯一のチャンス、ね、もうここを生かせるかどうかっていう中でね、西野が先頭フォアボール、で、若月がバンドからね、バスターでセンター前ヒットを打って、ノーアウト1塁から、大田が送りバントで茶野ゴンザレスと連続ねアウトになって、まあ、佐々木がねここしっかり踏ん張るっていうところはあったけども、まあ、オリックスはもう唯一ここだけだねチャンスはね。あとこの日沢村が9回出てきて西武アルザレーナね、佐々木見てたのかな、バズパー見てたのかな、やっぱ5秒から10秒ぐらいしなきゃって言ってそれをそのまま実行に移す、やっぱあれぐらいあったらかっこいい ね、いい感じだね。やっぱりね、あれぐらいやりましょう。はい、ナイスです。さあ続いて15日はね、雨天中止っていうところで16日行ったりでオリックスね、この日はオリックス宮城先発、7回3分の2、109球、3安打3三振、2四球1デッドボール1失点と、まあ、今年はね、まあ、昨年まではね、伏見とバッテリーを組むことが多かったけども、まあ、今年になって森がキャッチャーっていう中でね、まあ、ここら辺は配球とか価値観とかね、いろんなものの考え方があって、まあ、変わったりするんだけども、今年はとにかくね、ストレートが多いね。でしかもそのストレートが力強いっていうところでね、まあ、150キロぐらいさらに凄みを増してるのかなと。でそこからねスライダーチェンジアップとこの緩急とね、あと膝元のスライダーがかなり有効的に効いてるっていう中でね、また新しいねこの配球パターンで宮城のいいところが出てんじゃないのかなと。でロッテ先発種市ね、4回3分の2、95球、4安打6三振、3四球、2デッドボール2失点と、まあ、立ち上がりからねこのフォークが抜け球が多いっていうところと、全体的に制球力が悪い中で、まあその中でまあ2失点はまあまあ OK でしょうっていうね、ところで、まあロッテはね3回裏、井上がね、ライトへツーベース打つんだけども、これ茶のね、フェース際、グラブ触ってんちゃうっていうか、取れたんちゃうかってね、バットまではいかんけど、取れたんちゃうかって俺は思うけどね、これちょっと皆さんがね、見て判断してください。俺は取れたんちゃうかって思う。で、その後佐藤バント。で、他フォアボールで藤原がね、10球粘って10球目ね、レフトでタイムリーヒット、しかも詰まりながらね、かなり良かった。ここいうところ見てると、やっぱりね、いいか悪いかは関係ないよ、吉井さんね、硬いね、攻めが、もう3回ツーベースで、もう1点取っていこうみたいなね、で、まあ、ここきっちり1点取るんだけどね、でその後ワンアウト1、3塁からね、友杉、セーフティースクイズ、失敗、ピッチャー前、ホーム、ね、岡挟まれたアウト、バッと、ここがキーポイントだったね。ロッテ的にはここで2点目取ってたらすんなり勝ってたかもしれないけども、ここでセーフティースクイズ失敗したところでね、ここで1点で終わったところが痛かったかなと。でその後ねオリックスは4回ね、取られたとすぐにね頓宮がライトへねホームラン。なんか頓宮ってなんか去年のね仙台での楽天戦もそうだったけど、引っ張ってホームラン打つイメージあるけども、
逆方向に持つんだね。なんか俺のイメージはなくて、まあロッテバッテリー的にはもうこれはちょっと仕方ないかなって、あれはもう頓宮を褒めるしかないかなと。でその後5回思ってね、茶のレフト前で太田三振するけども、森の時にね、ワールドピッチね、であのこの佐藤ね、このミットのここのヘリに当たってね、そのままちょっと大きくボールが張って大きく弾むっていうね。だからあそこまでいったらね、飛べだからね、佐藤のもうワンランク上に行くためにはね、ブロッキングワンパンは止めるじゃなくて、取れるやつは取る、ブロッキングの姿勢に行きながらね、取れるやつは取るってなると、さらにねワンランク上に行くんだけども、これもね取ろうと思ったら取れたわけ、ブロッキングの姿勢から。でも止めることに注意するから、変なところに当たって大きく弾むからね、取れるところは取る、これです。はい、でその後ね、森は三振するけども、杉本ねフォアボール、これツーボールになったから、まあ申告敬遠気味で、宗がね、ライト前タイムリーヒットで、まあ、勝ち越し点になるんだけども、まあ、ファーストベースにね当たって大きく弾んでっていうところはあるけども、あれ仮にねファーストベース当たらないで抜けてて、もしフェアだったらファーストランナーの杉本もねホームに帰ってきた可能性ある中で、まあ、ここは1点進んでよかったんだけども、その後ね宇田川平野がグッドリリーフでいい感じで、ね、抑え切るっていうところで、まあ、宮城がね7回3分の2投げて2アウト1塁からね宇田川に代わって盗塁成功、友杉ね。でその後あのフォアボールで山口をね三振に打ち取る。で9回も平野が出て茶谷にねヒット打たれるけども、しっかり抑えてね守りきるっていうところでは、まあまあ投手戦でねこの1勝1敗はいい戦いの試合だったんじゃないでしょうか、ね。はい、続いて、楽天対ソフトバンク、14日3対0で楽天で、15日雨天中止で、16日3対6でソフトバンク1勝1敗の五分です。はい、ここもね、14日、楽天田中マー君ね5回96球7安打7三振1四球無失点と、でその後宮森、鈴木、西口、松井、グッドリリーフ、いい感じでね、リリーフしのげたかなと。でソフトバンクのもうこのねキーポイントはこの2回の表、ワンアウトから今宮がね、右中間にツーベースで、上林ライト前ヒットで、ワンアウト1、3塁から甲斐が2度のセーフティースクイーズをファールして、その後三振バッと、ここだね、ここしっかり決め切って1点でも取っとけばっていうねところだったけども、それ取れなかったからね、楽天はその裏2回裏ねワンアウトから辰巳フォアボール、田中フォアボールで、安田にライトへスリーラン、安田グッナイスバッティングね。まあ、ここも和田もね4回83球5安打2三振2四球1デッドボール3失点と、まあ2回裏のみねちょっとやらかしちゃったけども、まあこの辰巳田中のね連続フォアボールっていうのが痛かったし、で安田にねスリーランっていうね、まあこのイニングだけだったからね、ちょっとね流れ的に悪かったかなと。でもピッチング自体はねそんな悪くなかったと思うんで、このフォアボールフォアボールがね痛かったかなと。でソフトバンクはね10安打も0点っていうね、でまあ1、2、3、5回とね、チャンス作るけども、まあ、1回もね2アウトから柳田栗原の、ね、連続ヒットで2アウト2、3塁から牧原がね、三振、そして2回先ほども言ったように1アウト1、3塁から甲斐がねセーフティースクイーズ成功できなくて三振、その後周東もアウトで、3回ワンアウトからね柳田フォアボールランナー出て、で栗原の打席でセカンド行くも牧原が凡退、ね、で5回ワンアウトから近藤柳田連続ヒットでワンアウト1、3塁から栗原牧が牧原連続アウトっていうねところで、まあ、こう取れる時に取ってこないとこうなるっていうね典型的な例だけど、ソフトバンクとしては10安打も打ってるからね、まあ、これはね、まあ、こんな日もあるでしょうっていうね。あとやっぱりね田中マー君がこの、ね、ピンチになった時にギアを上げて、ね、ランナーがいない時といる時ではねちょっと投げるね、球質も変わっていくっていう中では真骨頂のマー君帰ってきたかなっていう中でね、まあ、これがマー君のピッチング、グッピッチング、ね。しかもやっぱりランナーを出すっていうところでね、まあ、5回で変えたっていうところは楽天ベンチとしてもねいい判断だったかなっていうところと、まあ、ソフトバンクはね10安打も打つんで、まあ、安打数で点が入ってないのはもうそのタイミングによるから打線変えるとかじゃなくて、まあ、こういいつながりが出るまで待ちましょうっていうね、まあ、これを打ってない人が出るとね動かそうっていう感じもあるんだけども、まあ、10安打打ってるからね仕方ないっていうね。で16日3対6でソフトバンクっていうところでね、楽天はねもう完全に勝ちパターンという中で、もうフランコのエラーからね全てはガタガタガタっとね試合が変わるっていう中でね、楽天は3回裏にね、隅田にセンター前、辰巳レフト前、ノーアウト1塁から山崎がね送りバントを決めて、鈴木大地の犠牲フライで浅村タイムリーヒットとね2点しっかり取って完璧な流れでいってる中でね5回、中村晃先頭フォアボール、ね、今宮ツーベースでノーアウト2、3塁から上林タイムリーの開花犠牲フライと同じようなね形で、追いつくのも正直ね
大きかったし、まあ、この日先発岸ね150勝へあと1勝っていう中でね6回99球5安打3三振3四球2失点とだ結局この5回もね先頭フォアボールっていうところが、まあ、痛かったかなと。で、ね、楽天は6回裏、ね、ツーアウトから、フランコ岡島島内、連続フォアボールで安田フォアボール4者連続フォアボールでここで、大関が交代松本ねツーアウト満塁から隅田にショートゴールでここ難なくね1点でしのいだっていうところは大きかったけども大関ね、5回3分の2 98球4安打2三振6四球3失点と、まあ、本人はねやっぱ長打を意識するあんまりストライクが投げられずっていうね警戒しすぎましたっていうねところはバッとねやっぱストライク先行でいかないとね大関の良さが出ないから。で楽天も結局ねフォアボールかな失点っていうところで、まあ、お互い様でフォアボールで失点し合ったけども3対2でねあとリリーフが結構踏ん張っていくね鈴木ね良かったし西口も良かったのに8回表ね、先頭牧原振り逃げで一塁っていうねあの若干ねキャッチャー炭谷のね送球が若干確かにこうセカンドベース寄りにそれたけどもあんなのね普通に取らなきゃいけない中フランコが落とすっていうねでその後中村晃ナイスホームランこれで一気に逆転で9回でもねあのピッチャー宮森に代わって近藤ライト前で柳田栗原連続フォアボールでワンアウト満塁から牧原にデッドボールで中村晃犠牲フライとちょっと牧原とかちょっとね状態落ちてきた中でこの中村晃がね安定していい形で打ってるっていうねところも6番で中村晃の存在感と中村晃のねこの今までねやっぱ栗原牧原のね陰に隠れてたけどめちゃくちゃ打ってあんまりねキャッチアップされてなかったけどもこれね中村晃の存在がね、しっかりこの1勝1敗でね楽天戦終われたっていうところは非常に大きかったかなっていうところとやっぱりねこのミスをしっかりねホームランで生かすっていう中とフォアボールのね出塁したのをきっちり犠牲フライで返すっていう中村家の存在が大きかったかなっていうね、ところと楽天はね、大関以降ね松本、香山、津森、モイネロ、オスナとねグッドリリーフリリーフでしっかりしのげたっていうところは大きかったかなと。楽天は2連勝できただけにねこのフランコのミスっていうのは非常に痛かったなっていうところはあります。はい、結果1勝1敗の5です。はい、さあ続いて日本ハム対西武。おわ雨で中止があるから早い。ああいいね。あの見る方も土曜日安心感あったよ本当。コーヒー飲もう。しかもあの接戦多いから言うことないグッゲン。はい、14日5対2で日本ハム、15日、10対0で西武、16日、6対2で西武、西武の2勝1敗勝ち越しです。はい、14日、日本ハム加藤ね9回106球、6安打6三振無四球2失点と、まあ、持ち前のね、制球力そして多彩な変化球グッピッチね、でキャッチャー伏見もね、まあ、昨年の宮城のリードとか山崎幸男のリードを見ててもねこういうタイプのリードはうまい特にね。で3回裏ね、日本ハムはツーアウトからね今川センター前清宮ライト前で野村がねインコースをストレートをレフトへスリーランエスコンフィールド、日本ハム第1号でございます。ナイスバッティング。このインコースの打ち方うまいね。何気に詰まったりするけどね。で4回裏上川端デッドボールで水野エンドランでセンター前で伏見セカンドフライでチャンスついえるかとお見せかけてワンアウトに三塁からね磯畑、三塁側にセーフティースクイズナイスバッティング、ね、で7回裏に清宮がねライトへタイムリーツーベース打ってもう西武はねもう打つ手なしっていうねところで、まあ、9回、表にね殿崎のホームランでね、2点取るのがやっとだったかなっていう感じでね流れは完璧にね日本ハムかなと。で15日、0対10で西武というね逆にあのこの試合日本ハム打つ手らしいみたいなね、感じになりますけどもね、西武はね高橋光南7回101球1安打5三振4四球無失点とね、これスライダーがねめちゃくちゃ良かった縦スラなのかなあれコースと軌道もね完璧になんかフォークっていうねイメージもあるけどもこの日はねスライダーがね特に良かったなっていうねところで日本ハムはね噂逆にねもう制球に苦しんで5回3分の1、104球、7安打3三振、3四球、1デッドボールで9失点と正直もっと早く変えてもよかったんちゃうかって思うけどね。でこの試合ね4回表アイドレフト前で平沼送りバントを決めて殿崎デッドボールで牧野がねセンター前タイムリーヒット。牧野らしいよ牧野じゃなくて知ってた知らないです。牧野が正しい発音らしい俺牧野かと思ってる。多分傷にはマキノンみたいなイメージがあるんです。マキノンだから皆さん気をつけてください。マキノン、センター前タイムリーヒット。
で、クリーンアップファーストゴロになるけども、ペイトンがね、タイムリーツーベースと、この日、ね、しっかり3点。だからこのマキノンとペイトンが打ち出すと、やっぱり西武もね、怖くなるよね。山川不在をね、全く、影響しないような、ね、展開に持っていけるんじゃないでしょうか。で、6回表ね、殿崎フォアボール。で、マキノンファーストフライ。で、栗山の時に噂が牽制悪送球で、セカンドまで進んで、栗山がね、レフト前ヒット。で、ペイトンがセンターへタイムリーヒット。で、鈴木翔平もライトへヒット。で、告げ押し出しの、小玉押し出し。で、ここでメデズに代わって、アイトにデッドボールっていう、もう最悪の流れ。だからまあ、告げ押し出して変えてもよかったけどね。まあ、大げさに言ったら、もうペイトンに打たれて変えてもよかったけどね。ちょっと変え時遅かったからっていうところはね、もうちょっと2回ぐらい変えるタイミングがあったんじゃないかなと。で、その後平沼にね、タイムリー内野安打。で、殿崎が、内野ゴロの間に1点取って6点。まあ、これで 9-0 でね、まあまあ試合は決まったかなっていう中でね。で、この日ね、殿崎の頭に当たって危険球退場、ならなかった。頭に当たってんのにって言うんだけど、変化球が抜けたやつとかは当たっても今までもそうだけど、危険球とかなんないんだよね。だから結構変化球はね、そんなカットとかシュートとかツーシームみたいな速い変化じゃない限り頭に当たっても多分危険球にならないと思うんだよね。絶対危険球になるっていう、頭に当たったら絶対危険球退場になるってわけでもないからね。で、この試合面白かったのが5回表ね、西武ノーアウト1塁から児玉がバンドをしてしようと思ってバスターするんだけど、2パーも今年もね、ファーストサード、この日は清宮がサードだったんだけども、ファーストサードのバンドに向けてのチャージ結構積極的にやってくるんだよね。で、その中児玉がねバスターしたのは良かったんだけども、超チャージして超至近距離から打たれて清宮をそれが取るっていうグッドプレー、非常にうまい。でもこの多分恐怖心めっちゃあったと思うんだよね。で、この恐怖心を捨てて同じ状況でまたチャージできるかどうかがね勝負だね。チャージはめちゃくちゃ良かったからね。でも相手も考えてくるからね、その中でまあよく取ったなっていうのはあるけどもね、非常に負けた中でもおっていうところはありました。で、16日、2対6で西武っていうところでね、西武先発エンス6回91球、無安打8三振1四球1デッドボール無失点と、カットボールが特に良かったね。まあストレートがうなってたっていうのもあるけどね。で、まだ1本もノーヒットノーラン継続中なのに交代。だからこの前の村上もあったし、ね、もうそういう時代なのかっていうね。もうノーヒットノーランとかもう完全試合こだわりありませんみたいな、役割終えたらもう変わりますみたいな、もうそういう時代なのかっていうね。で、まあその後ねリリーフはピンチを作るのもね系統でしのんでいくっていうところではね、非常に良かったなっていうところもあるし、まあこの試合ね正直そのエンスがね6回まで完全に抑えてる中で序盤に先制できたのもね西武としては大きかったね。2回ワンアウトからねマキノンがフェンス直撃のスリーベース、これもねエゴシだな、取れたろっていう、取れなかったかな、でも俺は取れたと思う、ていうか取らなきゃいけないと思う、エゴシなら。で、取れなくてスリーベース。で、その後ね、ペイトンの犠牲フライ、返球良かったけどね、ちょっとタイミング的なセーフかなっていうね。で、ここ1点取れたのも良かったし、で3回の表ね、ツーアウトからアイトがレフトへツーベースで、ウネンティライトへタイムリーヒットっていうところでね、この序盤にポンポンってね1点取れたのは非常に大きかったかなっていうね。で、7回裏にねもうエンスからね森脇に代わってツーアウト満塁から上川端にね、押し出し。で、このまま一気に行きたいところでね、ここでピッチャーね、森脇に代わって平井が、野手をね、レフトフライに打ち取って、この平井のね、コートも非常に良かったかなと。で、その後8回表にね、中村拓也が犠牲フライを打って、取られたらすぐ取り返したっていうね、この中村拓也の犠牲フライも非常に大きかったし、で、8回の裏、そのまま平井が、マウンドに上がって、ピンチを作るけども、ワンアウト二三塁から清宮のところで、ピッチャーね、佐藤に代わって、初球ね、セカンドフライで、しっかり打ち取って、一人一殺でね、その後、キノコに代わって、野村を三振取るっていうね、この松井采配、系統の巧みさ、非常に良かったし、この出てきたね、平井、佐藤、そしてキノコね、ピンチをしっかりね、しのぎ切って抑えたっていうところも、非常にね、リリーフ良かったんじゃないかなと。平が先発言ってもね、こういったしっかりね、一人一殺でしのいでいけるっていうところもね、非常にリリーフの厚みね、感じる系統になったかなと。で、9回表ね、まあ、この問題のね、ツーアウト満塁からね、石川の大暴投で、エスコンフィールド、札幌ドームと違って、後ろの広さ狭くなるのに、2人が帰ってくるっていうね、これ、バットじゃないんですよ、皆さん、一番のバットは石川なんですよ。あんなワンパンして、キャッチャーの宇佐美のマスクに当たる、もうマスクに当たったら、まあ、キャッチャーは最悪胸までだったらどうにかなるけど、
もう胸より上までにワンパン来たら正直止めれた奇跡だね。でマスクも、ね、まだプロテクターは平面上あるからちょっと丸みを生きて前に落とせるんだけど、マスクってこうなってるから当たるとこ悪かったらめっちゃ変なとこ飛んでいくんだよね。でその中でこれはもう全員それはマスクに当たったら目つぶんだけども、その一瞬目つぶるからその時にどこに飛んだか変なとこ当たりすぎてどこに飛んだか分からなかったらそれはボール見失うんだよね。だってここに当たってるのに目開けとけってもう無理だからね。でそこがちょうどタイミング悪く目つぶった時と変なところに当たってどこに飛んでいくか分からなかったらもうどこに飛んでいったか全く分からないんだよ。でしかもあの後ろ後ろとか横横とか言い出すんだよ。どこの後ろだよっていう、ね、横ってどこから見て横はもう横あるよみたいなね。だからでまあ、気づいた時には惜しくて、まあ、これねセカンドランナー愛とかね躊躇なくね三塁回ってきたっていうところではね非常にいい走塁見せたけども、あのワイルドピッチの2点はね宇佐美は仕方ないね。もう石川のワンパンの程度がひどい。もうあれは止めれないし、あのあと、まあ、行方が分かんなくなるのも気持ちは分かるからそれはもう無理だね。それがもうファーストが飛んでいくしかないからね、後ろ狭くなったからね。だからあの宇佐美のあれはもう仕方ない、できることやったかなっていうね、ところはあります。であと一つね、8回裏にね江越がねワンアウト今川のレフト前ヒットでね三塁、狙ってウネンティンと衝突するんだけども、あれはもうね、まあ、ウネンティンね負傷交代したから、まあ、申し訳ないんだけども、あれはもうね江越は悪くない。そのままウネンティンが走路のままいたことで当たってるから、あれはそのもうちょっとレフト側の前出て走路を開けた状態で取りに行ってタッチできるかどうかで勝負しないと、それはあのまま走路でセカンドベース寄りに走路上をセカンドベースの方に動いて取りに行こうとするとそれはエゴシーが思いっきり突っ込んできてるんだから、それはもう当たるね。エゴシーは避ける必要ないからね。そういったところではまあ負傷交代して、ね、傷に塩を塗り込むような形になるけども、あれはウデンティンが悪いバッと、はい、っていう感じかな。この試合結局ね2勝1敗で日本ハムの勝ちっていうところで、まあ結局はクリーンナップが打てるかどうかっていうところが日本ハム打線ね結構大きな問題になってるのかなっていうところはあるけども、ちょっとね大量失点しちゃうとねなかなか難しくなるかなっていう試合展開でしたね。さあ続いて、DeNA 対阪神、14日8対3で DeNA で15日が雨天中止で16日2対1で DeNA の2勝勝ち越しですね。14日8対3で DeNA というところで、この日ね阪神先発青柳4回3分の2 85球8安打、三振0三四球1デッドボール5失点と、まあ、制球安定せず、これまあ一番のもうね制球安定しない要因はねもうホームなの、状態が起き上がるのが早すぎ、そもそも沈んでいって起き上がるのが早いから結局腕と手が離れて手だけでコントロールしようとするから制球が安定しないんだよね。であとは全体的には沈み込みが浅い、どっちかというとだからもう状態立ちすぎ、状態立ちすぎなのに状態起こすの早いっていう、もう最悪のパターンね。これはねもうホームの問題だからちょっとホームを修正すれば大丈夫かなっていうふうに思います。で DeNA 先発ねガゼルマン5回98球6安打5三振2四球2失点と、まあ、全体的に球高かったなっていうところはあるけども、まあ、なんとかねボールを動かして、まあ、粘りの投球をしたんじゃないのかなと思います。で阪神はね2回表2アウトがね梅野ピッチャー強襲悩んでね、でこう盗塁で木浪のセンター前で1点取られるんだけど、これここいつも思うんだけど敬遠じゃないのっていうね、次青柳でしょ、まあ、結果ね青柳に2ストライクからライト前ヒットを打たれて、あの2アウト1塁から近見ライト前近本にねライト前打たれてで、まあ、2失点するんだけどもね、ここ木浪敬遠なんちゃうんみたいなで俺は勝手に思うんだよね。だからそれがね追い込んでたらっていうんだったら分かるけど、ワンワンだからね俺は敬遠でよかったんちゃうかっていうね。で結局2失点してこれ完全にもうタイガース勝ちのパターンやなっていうねところなったけども、 DeNA が4回5回6回とこれ8点取るっていうね。4回裏、牧がね、ツーベース打って関根がねレフトにタイムリーツーベースで行って、で5回裏、ワンアウトから、佐野スリーベースで、上里デッドボールで宮崎フォアボール牧フォアボール押し出しで桑原犠牲フライで関根がまたライトへ2点タイムリーツーベースっていうねところで一気に4点で6回強打フォアボールで代打外ツーベースで佐野がレフトへタイムリーで上里アウトになるけども宮崎の時に犠牲フライで、もうこれでゲームセットだね。だからまあ
5回途中そうだね、まあ、この関根に打たれてから変えるんだけども遅くても牧の押し出しでは変えてもよかったんちゃうかっていうね。しかも関根左なんだったらここで富田でもよかったんちゃうかと思うけど、若干青柳変えるの遅かったかなっていうねところがあります。まあその後ね7回表に中野がね犠牲フライ打って1点返すけども、まあ8対3ね、これはもうちょっとね阪神としては青柳がね崩れたんでこれはもう打つ手なしっていうね。で15日雨天中止で16日2対1で DeNA っていうところで、まあこの日はね対平前回もそうだったけどストレートがめっちゃなんか伸びてて切れあって走るんだよね。だからそこら辺がなかなかね、で右バッターへのインコースにもちゃんと投げるしね、だから対抗ね難しかったのかなと。6回85球2安打10三振無四球1失点と完璧なピッチ、ね、で最近もね阪神7回107球4安打3三振3四球2失点と、まあこれ攻められないね。まあ初回ねあの2アウトから宮崎センター前で牧にねレフトでツーランホームラン、まあこの2点だけだったんだけどね。でこの牧のねあのホームランも、まあ牧がね粘るんだけども、まあ、2ボール2ストライクからこの、ね、インコースのストレート151キロを、ね、若干この、ね、おつけ気味にファール打つんだよね。でそれを見て、ね、フォーク意識してるのかなと梅野はね。もう1回インコースストレート行ってそれをまあ引っ張り込んでね牧がホームラン打つんだけども、ね、これは牧ねグッとナイスホームラン。でもこの2エンド2からのインコースのストレート打たれた、このインコースのストレートの梅野のリードが悪いって言ってるやつは浅い、はい、これはもうね行く気持ち分かるね。あの5球目のインコースのストレートの若干振り遅れ気味見てるとやっぱり変化球意識あるのかなと、反対方向意識あるのかな。でしかもねその当時の球も悪くなかったし150キロっていうところではね、やっぱこのインコースね考えれば考えるほど行きたいってなるわけだよね。でそれをまあよくね牧を褒めるしかないっていうね、この俺は梅野の選択はね間違ってなかったんじゃないのかなと思うし、これは行きたくなるなっていうところも分かるんで、そういったところでこれがリードが悪いって言ってるようなやつはね浅い、はい、これはもう牧が素晴らしい、ね、でその後ね、4回の表に、大山のホームランでね追い上げるけども、まあ、あとはね、DeNA が入江、伊勢、山崎とねしっかりリリーフで、投げ切って、まあ、7回ねあのノイジーがレフト前ヒットで若干怪しいなっていうところでね、この大山543ダブルプレー、これが大きかったね DeNA としてはね。でしっかりね、その後佐藤のねセカンドヘッドスライディングのねツーベース打つけども、森下がね3球三振っていうんでこれで打ち取ってね、まあ、これはね、リリーフもしっかり頑張ったし、まあ、平のねやっぱあのストレートとね制球力がねグッツ抜群でした。まあ、結果ね2連勝で DeNA 勝ち越しです、はい、さあ続いて中日対巨人、14日9対2で中日、15日2対6で巨人で16日7対5で中日、中日の2勝1敗で勝ち越しです。なんと中日が打ち出しました、はい、打ち出すと強い、はい、打つじゃん、はい、っていうね、ところで14日9対2で中日ね、中日先発小笠原ね6回113球4安打4三振2四球2失点と、まあ、右打者左打者ともにねあのチェンジアップがね非常に良かったなと。でその中からのカーブスライダーっていうところにね曲がり球を見せながら非常にねいいピッチングだったかなと。で巨人先発 BT ね5回79球8安打5三振1四球4失点と、まあ2アウトでねあのセーフティースクイズね、でそれからの小笠原のレフト前タイムリー、ここが痛かったね。でも制球はね定まってるからね安定感はあるような俺は気がするんだよね。だからまあこれはもうねこういうタイプのピッチャーなのかなっていうね。この2回裏ねこのワンアウトから、細川、福永のね、連続ヒットでワンアウト2、3塁になってから、木下のセカンドゴロの間に行って、まあこれはもうね、完全にねあの後ろ下がってたからね内野陣がね、まあ、行ってあげてもいいよっていうね。でその中でね龍空が2アウトで3塁からファーストへセーフティーね、でこれも見逃したけども切れなくてね、いやこれも1点がねドラゴンズにとっても大きかったしジャイアンツにとっても大きかったかなと。で4回裏細川ツーベースね、で2アウト3塁から龍空を敬遠して小笠原ね、2ストライクからナックルカーブナックルカーブでストライク取って、なぜか2ストライクから真ん中ど真ん中にまっすぐを投げてレフト前打たれるっていう、なぜやっていうね、これはもう安心と満心しかないと思う。でもこのね小笠原のヒットもね非常に、4回、大きかったかなと。でその後大島がねきっちりもう1点取ってね、4対0と。で巨人もね6回表に、ワンアウトからオコエフォアボールで丸がね内野安打で、ワンアウト1塁から坂本がね、タイムリー、その後中田タイムリーでね2点取るんだけどね、
ていうところはあるけども、ここね坂本のレフト前でね、オコエがホームに突進してきてね、あのスライディングして、まあ、クロスプレーでねセーフになって、リクエストになってセーフになるんだけども、木下ね猛抗議していたけども、まあ、タッチが悪いよね。もう何回もこの佐々木チャンネルではおなじみの、ホームクロスプレーのタッチ講座っていうのがあってですね、まあ、勝手に言ってますけども、あのもうホームはベースのところに置いとかないと、タッチしに行ったらかいくぐられちゃうからね。だからタッチしに行ったところをオコエの左手でかいくぐられて、多分ねベース触ったのと肘触ったぐらいがね、もうほぼ同時ぐらい、あのビデオじゃね分かんない、正直ね、どっちか。だからまあそのね、あの審判の宣言通りセーフになったんだけども、あれもこう置いときゃ来るからね、タッチしに行っちゃダメなのよ、若月がうまいんだよそういうところはね。でこれセーフになってね、でその後ね、中田もヒットを打って4対2になるけども、7回の裏にねこれダメ押しね、ツーアウト満塁からね木下がね、さっきのセーフにしたお返しだっていうばかりのね、走者一掃のタイムリーツーベースで3点取って、で8回裏にもね、アキーノ、そして、カリストのねダブルプレーの間に1点取って、まあ9対2、これはもうジエンドっていう形かなっていうね。でまあこの日ね、石川がね前十字靭帯損傷からの復帰っていうところでね、あの4番に座るけどもね、まあここからまたいい流れがね できてくるんじゃないのかなっていうところと、まあ巨人はね4安打しか打てず完敗っていうところかなっていうね。で15日2対6で巨人っていうところで、まあ中日ね、高橋宏斗5回90球4安打7三振4四球1デッドボール3失点と、まあ立ち上がりね、あのフォークスプリット系が制球ね不安定で、まあストレートちょっとね、狙われたかなっていうところで、2回の表ねストレートをなかなかセンター前で、梶谷ねスプリットが抜けてデッドボールで、大城はねスプリットが外れてるフォアボールで、ここでねあの中山がねセンターへストレートをねタイムリーヒットで、前日ね小笠原ピッチャーに打たれてねリベンジだと言わんばかりにグリフィンがねストレートをセンター犠牲フライでしっかり2点取ると。で4回表ね、大城がこのスプリットが今度ね落ちずにね真ん中に入って、それをね見逃さずライトへホームランと。でその後から高橋ね、あのカーブとかねを多投して踏ん張るっていうところで、やっぱりちょっとこの日はねこのフォークスプリット系が安定しなかったっていうところがちょっと痛かったかなと。でしかもねそこをしっかりボール見極めてね、甘いストレートとか抜けてきたところをしっかり仕留めた、まあジャイアンツ打線もね良かったかなと。で巨人ね先発グリフィン5回3分の1、101球、4安打8三振、29、1デッドボール、2失点と、まあ、球数は多くなったけども、あのカーブの、ね、キレが抜群で、あとカットボールを、ね、コースにしっかり投げて、チェンジアップで緩急っていうね、非常に素晴らしい変化球の、ね、精度、組み立てだったかなと思います。中日はね、5回、6回に、四球絡みで2点って取ってね、1点差、まだ分からない中でね、この9回表、ね、あの先頭、中山はねライト前ヒットで、ここでね代打門脇のところで山本がね牽制悪送球2塁で、フォアボールでノーアウト1塁で、吉川ねセンターフライでアウトになるけどもね、でその後丸アウトになるけども、坂本がね、サードゴロ、石川がねファンブルで、暴投で、その後岡本タイムリーっていうねところで、このフォアボール絡みながらエラーね、これ痛いね、またひょっとしたら逆転可能性あるかもっていうところでね、まあ3失点っていうところは非常に痛かったかなっていうね。で16日7対5で中日っていうね。で巨人ね先発赤星2回52球7安打1三振、1つのフォアボールで5失点と、俺は悪くなかったと思うけどね、見ててねエラーとかね、まあ、アンラッキーヒットもあってね、ちょっと流れ悪かったかなっていうところあるけども、まあ、フォアボールもね、まあ、初回1個は出したけどもね、まあ、全体的に俺は打たれたんだったらね仕方ないと思う、まあ、赤星っていうピッチャーは俺の見立てで言うと打たして取るっていうところだから、まあ詰まらされたのがねカンチャンで押したりとかね、いいとこ転がったりとか、もうこれは仕方ないからね、これがフォアボールで崩れていったっていうとちょっとなんかなって思うけども、まあ打たれてっていうところはもうちょっとね配球的に試行錯誤すれば打ち取れた可能性もあるんでね、まあこれはちょっとね仕方ないかなっていうね、まあ次に期待できるピッチング、まあは失点したけども俺は悪くないと思うんだよね、まあ、その中でね、中日は初回ね大島ヒット、秋野三振するけども岡本がね先制、あ岡林がね先制タイムリーで、石川フォアボールで、このフォアボール1個だけだからね赤星はね、で細川のねサードゴロの間に1点上げて、で福永ライト前で、木下がライト前タイムリーヒットで、リュウクがセンタータイムリーヒットでしっかりね4点勝ち取るっていうね。で2回の表ねウォーカーがツーランホームランを打って、こう反撃ののろしかっていうところでね、2回裏ツーアウト三塁から、サードゴロ石川のねタイムリー内野安打だけども、
サード岡本ね、悪送球、これしっかり投げてればアウトだからね、記録上タイムリー内野安打だけどね、俺はエラーでもよかったんじゃないのかなって。で俺この時気になるのがね、2アウト3塁でサードゴロねってなった時に、で若干前に出てランニングスロー気味だからキャッチャーはカバー行くんだけども、結構鋭角にファーストに投げていくからキャッチャーのカバー間に合わないんだよね。そうなってくるとセカンドがもっとカバー行かなきゃいけないところで、セカンド中山カバーめっちゃ遅い行くのが、カバーマニアとしてはあの遅さのカバーはちょっと怠慢だね。正直あれをもし俺テレビ上だったから見えなかったけども、セカンドベースぐらいのところにシフトで守ってたんだったら仕方ないけども、若干セカンドベース寄りぐらいだったらもっと打った後にランナー三塁にしかいないんだから、もっと全力でカバー行ってたら、まあ、この後失点しなかったけど石川をセカンドに行かさないでもよかったんちゃうかっていうね、ところはちょっと気になるね、俺的にはね。で、巨人はね、5回の表、ね、2アウトから、白木レフト前ヒットで、大越センター前ヒットで、中山がね、タイムリーツーベースで2点取って、またこれもね、5対4でね、どうなるかわからない中で5回裏ね、岡林石川連続ヒットで細川ね、タイムリーで、福永ね、ダブルプレー崩れて1点取るっていうところで、ジャイアンツはやっぱりね、この点取った後にすぐ取られたっていうところがね、この試合の流れの悪さだったかなと。で7回表ね、オコエがホームランを打つけども、まあ、7対5でね、反撃及ばずっていう中でね、これ結局2回の裏と5回の裏をね、取った後にすぐ取られちゃうっていうところがね、ちょっとこの試合流れ悪かったかなと。で中日はね、鈴木浩志が4回3分の2投げて、その後ね、祖父江、勝野、田島、清水、ライデル・マルティネスのね、しっかり踏ん張れて逃げ切れたのは非常に良かったし、でこの試合ね、打線も3番岡林5打数3安打、4番石川3打数2安打で、5番細川が4打数2安打と、やっぱりね、この上位の大島とかが塁出るからね、もうドラゴンズは去年からもそうだけど、クリーンナップさえ打てば点入っていくからね、非常にね、このクリーンナップの活性化っていうところは良かったんじゃないのかなっていうね。で中日が打ち出した怖いぞっていうね、2勝1敗で中日の勝ち越しっていうね、ところでしたね。さあ続いて最後に、広島対ヤクルト、14日1対0で広島、15日5対4で広島サヨナラ勝ち、16日7対5で広島、広島の3連勝首位です。おえまあ一つだけ言ってきます、別に佐々木は広島を応援しているわけでも、広島が大好きでも、別に何か肩入れしているとかそういうのは全くありません。ただ純粋に順位予想をしたのは、12分の12当たってほしいっていう気持ちだけです。はい、14日ね1対0で広島っていうところで、広島この先発大瀬良ね、6回97球4安打8三振1四球無失点と、まあ、カットボールフォークがね、変化球甘くならないように丁寧にで投げれたっていうところは非常に良かったし、あと先頭を出さなかったことが勝因かなと思います。ヤクルト先発大川ね、6回75球3安打3三振無四球1失点自責ゼロ、まあ、これね失点1だけども自責ゼロ、まあ、自分のエラーだからね、この4回まで完全、ね、チェンジアップフォークのこの縦の変化、特に緩急ついてね、グッピッチンだったんだけども、カープはね、唯一の6回裏、ワンアウトからね、代打松山、ね、インコースストレート、厳しいところね、センター前、だからこの、ね、インコースストレートとチェンジアップフォークっていうね、小川はすごいいいコンビネーション投げたんだけどもね、でここでダイソー大森、で菊池、ピッチャーゴロなるんだけども、まあ、この日、雨がめっちゃ降ってたからね。セカンドに悪送球投げるんだけども、ピッチャー岡はね、指先から水しぶきが出るぐらい飛んでたから、ひょっとしたら雨で濡れてね、滑ったかなっていうところはあるけども、セカンドへね、後頭悪送球で、ワンアウト2、3塁になって、でこの時にね、菊池もしっかり出塁まで行くっていうところの走塁もね、非常に良かったかなと。でその後野間がね、ライトでタイムリーヒットで、この後秋山のね、ダブルプレーで打ち取ったからね、もったいない、この1失点ね、非常にね、でこの1点だけだからね、まあ、攻められないね、でも自分のミスだからね、もったいない負け方だったかなと。で15日5対4でね、広島サヨナラ勝ちっていうところで、まあ、ヤクルトはね、もう完全な勝ちゲームで、4回でね、高梨諦めて継投していい形だったのに、まさか秋山に、サヨナラツーランホームランを打たれるっていう流れね、まあ、お互いね、雨の影響で投げづらかったとは思うけどもね、まあマウンドもね、抜かるんでね、このフォアボールエラーなどで大荒れの試合展開になってね、まあ、序盤ね、2回裏に、カープがね、マクブルームセンター前で、西川がね、センター前ヒット でデビッドソンフォアボールで、ノーアウト満塁から桜のね、ダブルプレー崩れの間にね、1点取って、でヤクルトはね、4回表にサンタナのね、3塁ゴロ、デビッドソンがファーストへ悪送球で、村上フォアボール
で、オスナセンター前タイムリーツーベースで、赤羽の時に、トコダのね、ピッチャーゴロ後逸。あれは取らなきゃいけないね。打球も弱かったからね。で、ここで2得点して、で、その後ね、広島も4回裏にね、西川がホームラン打って追いつくんだけど、6回表にね、村上フォアボール。で、オスナライト前ヒット。で、赤羽ね、セーフティースクイズ試みも失敗。バーンそう決めなきゃしっかりね。で、ワンアウト1塁、チャンス2やったかと思ったところでね、浜田にね、トコダデッドボール。これ痛かったね。で、長岡にね、勝ち越しのタイムリーヒット打たれて、青木にセンターイニングセーフライ。まあ、これで4対2でね、そのままカープがね、勝つ流れかなと思ったんだけども、こう7回裏ね、この田中レフト前ツーベース。で、松山代打でセカンドゴロ。この進塁打大きかったね。で、その後菊池がね、センターのタイムリーヒット打って1点。で、4対3でね、3週間、行くわけだけども、9回裏ね、まさかの秋山が、まさかのって言ったら怒られるけどね、レフトスタンドで、ツーランホームランっていうところもよ、結局この代打堂林のフォアボール、これが痛かったね。で、フォアボールで秋山がレフトスタンドにサヨナラホームランっていうね、ところでは非常に、大きかったかなっていうね、ところで、やっぱりこのね、フォアボールとかね、エラーが絡んで、まあ、このね、雨の中、ね、あの2試合連続、続いたけども、まあ、何かのね、影響が大きかったかなと。で、この中でね、3回表、ワンアウト1塁から内山のね、ライトフライ、このライトね、フェンス際、大森がね、ジャンプでナイスキャッチでアウト、グップレー、ね、あ、万が一あれ取れなかったらね、1塁ランナーいたから、ひょっとしたらあれがね、負けてた可能性もあっただけにね、まあ、サヨナラ打った秋山もすごいけど、そこまで持ってきた中では、こういう細かいところのね、この大山のね、非常に、ジャンピングキャッチ、あれは非常にゲーム展開の中では大きなプレーだったかなと。結果から見てね、思います。16日7対5で広島っていうところで、広島先発玉村ね、3回71球5安打5三振、玉村3回71球5安打3三振3四球5失点と、まあ、結局ねフォアボール絡んで失点してるっていうところがね、ちょっとこのもったいないっていうかね、だからやっぱり玉村みたいなピッチングスタイルはどんどんストライク投げていく中で抑えていかなきゃいけないから、それを打たれることを怖がってボール先行してフォアボールになるのはね、一番痛いよね。まあ、その中で初回ね、浜田を内野安打、中村アウトにするけども、サンタナの時に盗塁成功して、サンタナがタイムリーヒット。で、村上オスナ連続フォアボールになるんだけども、結局もうね、失点したから、打たれるの怖いってなってね、ボールボールになってワンアウトまで。で、青木がね、センターへタイムリーヒット。で、また三ツ俣フォアボール。で、長岡のライトへタイムリーヒットで、一気に5点取られるっていうね、もうこれ完全、お、吉村初勝利なんじゃんと思って。見てたけど、吉村ね、5回3分の2、107球、8安打3三振、1球4失点と、まあ、なるんだけども、これ、5回終わって、雨で49分間中断するんだよね、まあ、結果論だからね、なんともだけども、俺はもう新人だし、ルーキーだし、まあ、いいピッチングもしてるし、49分間も中断してるし、ここで変えてもよかったんちゃうかっていうね。正直思うんだよね。ちょっとぐらいだったらあれだけど もう1時間弱中断してるから、で、まあこの時点ではね5対1だしね、でもう5回勝ち投手の権利は得てるわけだから、正直変えてもよかったかなっていう中でね、でもう一つのキーポイントは6回表ね、ピッチャー煙ね、で三ツ俣センター前ヒット、長岡レフト前ヒットでノーアウト1塁で吉村のスリーバント失敗、バッと、これしっかり決めてたらもう1点ぐらい取れたと思うんだよね。そしたらもう完全に試合決まってたけども、この送りバンドを送れなかったっていうところも大きかったね。で、その裏、6回裏ね、秋山ライト前、マクブルームアウトになるけども、西川ライト前ヒット、デビッドソン三振、で、坂倉フォアボール、で、ここでピッチャー星に変わるんだけども、このタイミングはめっちゃ良かったと思うの、正直。ここ変える時かなっていうね。だから ここのタイミングが良かったけども、俺はもう雨天中断だったところで変えても良かったんちゃうかっていうね。で、その後田中康介がね、ワンボールからストレートね、ライトスタンド、同点の満塁ホームラン、田中、ナイスホームラン、これは非常にね、大きかったなと。で、その後ね、7回裏、ね、代打小園のスリーベース、で、秋山ね、敬遠されて、マクボルマギスでフライ打つんだけども、ね、代打小園ね、田中康介に負けてられないっていうね、このなんか、いい刺激、いいよね、2人のね、これでまた小園のね、レベルも上がっていくかも分かんないしね、負けじとね、打った小園のスリーベースも、大きかったし、8回裏ね、坂倉がホームラン、これでもうダメ押しかなっていうね、ところで、まあね、5対0からのスーパー逆転劇はね、非常にチームとしても勝ち方としても大きかったしね、ヤクルトとしてはやっぱこの雨っていうところがね、この3連戦かなりのキーポイントになって3連敗で、この雨の影響もかなり大きかったかなと。
でこの中で、まあ、俺が気になったのはこの4回の裏、秋山ね、こう一塁線を抜けてライトへスリーベース打つんだけど、打った瞬間秋山抜けると思ってないんだよね。で抜けたと思っていきなり全力で走り出してんだけどもね、このあと、7回裏の小園のね、右中間のスリーベースもそうなんだけど、まあ俺は球場でいなかったから分かんないけど、そこまでポジショニングね。でもサンタナの走りがゆっくり走りすぎて、いやいやそんなチンタナ走ってる場合じゃないやろっていうね。で両方ともスリーベース行かれてるから、俺はもうあのサンタナのあの打球を追いかけていくあのスピードの緩さがめっちゃ気になる。球場で見ている皆さんどうでしたか。でそれを両方スリーベースにされて、で4回も7回もそれ失点につながってるからね。だからこういう細かいところも5対0からのまさかの逆転につながってるんじゃないのかなっていうところはね、非常に気になった試合。しかし広島3連勝で首位です。はい、さあということでね、言いましょう、今週もベストナイン、青春のベストナインをね結構受けたんでね、今週も受けるといいな、ね、それではパリーグからピッチャー西武今井ロン毛です。どうですか、2回目はあんまり受けませんかね。ね、スタジオにいる皆さんの反応もいまいちです。はい、キャッチャーオリックス若月、打撃でも負けないぞ、はい、ファースト西武牧野、全試合ヒット。セカンド西武殿崎、アップルパンチ、はい、サード日本清宮壮実です。はい、ショートソフトバンク今宮、350ギガおめでとう、はい、レフトソフトバンク今度最強の2番打者です。センターソフトバンクシュート足でも見せる、はい、ライト日本ハム万波、横浜高校、はい、DH 日本ハム野村、エスコンフィールドチーム第1号ホームランです。はい、リリーフオリックス宇田川、サンホールド、そして被安打ゼロ、はい、セリーグピッチャー阪神村上、完全試合見なかったです。キャッチャー中日木下、6打点は立派です。ファースト中日細川、現役ドラフトから大飛躍。セカンド DeNA 牧、牧、はい、サード DeNA 宮崎、浜野プーさん大活躍。はい、ショート広島田中康介、まだまだ若いやつには負けないぞ、でも33歳、まだまだバリバリです。はい、レフト広島西川、現在3割4分1厘。はい、センター中日大島、現在打率4割。はい、ライト広島秋山、現在打率4割6分8厘、首位打者です、えぐい打率。はい、リリーフ中日勝野、はい、先発ではなかなか勝てなかったけども、リリーフになったらすぐ勝てる、この勝ちに対する、つき方どうなんでしょう。はい、ということで終わりです。1時間切りました、52分です。編集上何分になってるでしょうか。はい、申し送り事項は疲れたんでやめます。皆さん頑張って。ということで、あざっしょ。